コービーのベッドにピンキーが寝ています。ピンキー唇が黒すぎ。ピンキー、どこかでコービーがくしゃみをしているようです。ピンキー、顔が怖いんですけど。目を閉じたらピンキーの目とっても可愛いんですよ。まあ開けても可愛いんですよ。コービーくしゃみが止まらにゃー。